対応できる力強い水産業、それから豊かな生態系を育む水産環境の整備等々が喫緊の課題であると思っています。アボアネトリに近い将来、東海、東南海、南海、日向、大きい地震などに津波がその発生が懸念されておりますから、東日本大震災の被害を教訓とした漁港漁村等の防災・減災対策を早急に講じる必要がございます。また、先般の山梨なし子トンネル事故に見られるように、水産基盤のインフラの老朽化対策が急がれるわけであります。超寿命化、また更新コストの縮減、平準化というものを図るだけではなくて、地域の安全や力強い水産業づくりを支える漁港機能の強化、そして向上を図ることが重要であります。本日は水産基盤整備に関わる平成25年度予算の概算決定につきまして水産庁から説明をいただくことになりますが、前年に比べ 4.5% の増、また24年度補正予算を加えると約 75% の増と聞いております。金額ベースで言いますと、平成21年私どもの自公政権の時が1199億、今回補正を入れて新年度で合計1206億、まあ、こういうことになるのかと思っております。まあ、これさらに皆さんにご報告したいのは、飛行機事業の重点事業でありました水産業漁村の有する多面的機能発揮のための取り組みの支援に新規事業として35億円計上された、このように受け止まっております。詳しく報告をいたしたいと思います。また本議連としては、我が国が水産業を支える各地域がより一層活性化するように、議連としてのその責任役割を果たしてまいりたいと思いますが、今後とも会員の皆さんの一層のご鞭撻を心からお願いを申し上げます。なお会員が現在72名でございます。本議連を衆議院選挙をより活発に、していきたいと思いますので、会員皆さん、ご出席の皆さんにもどうか ご支援やご協力を心からお願いを申し上げまして、議連会長としてのご挨拶といたします。今日は役者の皆さん、各団体の皆さん、お忙しいところをご出席誠にありがとうございました。よろしくお願いいたします。